まもなく1番線に地下鉄半蔵門線、東急田園都市線直通急行中央林間行きが10両編成で参ります。次は草加に止まります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。新越谷です。JR 武蔵野線をご利用のお客様はこの2階です。1番線の A 車は地下鉄半蔵門